皆さんこんにちは、ウプ主のなりりんだよ。皆さんこんにちは、アシスタントのかぐやです。今回は前に動作確認した i76700 系のオーバークロックしてくよ。そしてリフロを修理した GTX780Ti もオーバークロックしてくよ。どれだけ性能上がるか楽しみですね。とりあえず検証機の電源 850W に変えといた。ジャンク500円のあの電源ですね。はい、ジャンクばっかりでオーバークロックやっていく。また壊れないか心配ですがやっていけ。軽く本体説明ですね。CPU はインテル Core i7-6700K ベースクロック 4GHz ターボブースト G4.2GHz。価格は4500円。マザボは GBZ770X ウルトラゲーミング。価格は2200円。プラボは MSI GTX780Ti。価格は1650円。電源はシーソニック 850W の80プラスシルバー電源。価格は550円。メモリは DDR4 の 2400T4GB 枚で計 16GB。価格は2519円。と、なっております。合計11,1369円ですね。ストレージ2500円としても14000円くらいの構成ですね。ケースと CPU クーラー1000円で調達できれば15000円以下になるな。ハードオフに売りに行こう。なんでやねん。それではオーバークロック前のベンチを計測していくぞ。まずはシネベンチ R15 のマルチから。結果は 852CD でした。続いてシングル。結果は 171CD でした。あと、オープン GL ですね。結果は 133.60fps でした。これがどこまで上がるかですね。だね。次はシネベンチ R23 です。このチャンネルでは初めてのシネベンチ R23 ですね。はい、そうです。ベンチマークは多い方がわかりやすいかなと思って。それではマルチの結果から。結果は5555ポイントとなりました。わあ、すごいゾロ目。なんかもう満足だわ。ということで、今回の動画はここまで。はよ続けんかい。あ、はい。続いてシングル。結果は1053ポイントとなりました。シネベンチ R23 初めて回してるからこれが良い結果か悪い結果かわかりません。でしょうね。続いてドラクエベンチ最高品質の FHD フルスクリーンの結果だよ。結果は20457のすごく快適判定でした。続いて FF14 ベンチ高品質デスクトップ PC フルスクリーンだよ。結果は13143のとても快適判定でした。最後に FF15 ベンチ標準品質 FHD フルスクリーンだよ。結果は6503の快適判定でした。この結果がどう変わりますかね、期待です。はい。それではオーバークロックやってくよ。あまりこういう BIOS 見たことないんであれですが、多分この高度な周波数設定からやるのかな。そうでしょうね。CPU のアップグレードってあるね。オート調整でこの値にしてくれるんかね。そうなんでしょうね。i7-6700K のところに 4.6GHz とあるのでこれは超えたいな。とりあえず 4.7GHz 目標で頑張るぞ。頑張れ。それではとりあえず倍率43倍で。CPU の電圧はオートで。この状態で起動してみます。すんなり起動しましたね。それでは CPU-Z で確認。4.3GHz 出てますね。とりあえずシネベンチ R15 マルチ回して乾燥したら次やるということで、シネベンチ R15 の結果は、908CD となりました。計画から 56CD の上昇です。では次ね。次は44倍でいきます。電圧はオートで上がってくれてるんね。このまま起動しましょう。すんなり起動しました。CPU-Z で確認。4.4GHz 出てますね。それではシネベンチ R15 マルチ。結果は 932CD でした。43倍から 24CD の上昇です。ほほい。次は45倍でいきます。電圧はオートで 1.250V になってますがここらで 1.300V に上げておきますね。何かあるんですか？特にアーダコーダイ打ち式はありません。気分です。あ、はい。それでは起動します。これもすんなり起動しましたね。では CPU-Z で確認。しっかり 4.5GHz 出てますね。それではシネベンチ R15 マルチ。結果は 957CD でした。44倍から 25CD の上昇です。ほほほい。次は46倍でいきます。CPU アップグレードの項目にあった 4.6GHz ですね。さすがにいけるやろ。電圧は 0.025V プラスして 1.325V でいきます。では起動。ノーカット早送りでいきます。ちゃんと起動しましたね。よかったですね。
それでは CPU-Z で確認。4.6GHz 出てますね。それではシネベンチ R15 マルチ。結果は 970CB でした。45倍から 13CB の上昇ですね。1000CB は厳しそうだな。次は47倍です。電圧は 1.325V のままいってみるよ。それでは起動です。ブルースクリーンになってしまいましたね。親の顔より見た画面ってやつですね。電圧足りないんでしょうね。BIOS 入り直して、電圧を 1.325V から 1.350V に乗ります。それでは起動です。親の顔より見た画面。人のネタパクったらダメですよ。はい。次は電圧 1.375V でいきます。盛りまくり盛り盛り盛り大外。起動です。無事 OS 回復画面へたどり着きました。あかんやん。再起動と、起動しますかね。起動しましたね。それでは動いてるうちに CPU-Z で確認。ちゃんと 4.7GHz 出てますね。それではシネベンチ R15 マルチです。止まりましたね。わかってます。それじゃもう 1.400V いっちゃいます。1.400V 超えてくるとちと怖くなってくる。頑張れ。それでは起動。すんなり起動しましたね。それではシネベンチ R15 マルチ今度こそ。はいチーン。あかんやん。もっとかもっと盛らなあかんのか ?1.420V でいきます。それでは起動。起動しました。動いてるうちにシネベンチ R15 マルチ。乾燥して頑張れ乾燥しました結果は 984CB となりました。乾燥おめでとうございます。ありがとうございます。でもやってみた感じもう限界かな。そうみたいですね。それでは CPU オーバークロックはここまでにしときましょう。シネベンチ中の温度だけちと見ときましょう。マックスで77度ね。まあ頑張りましたね。それではグラボのオーバークロックやっていきます。MSI アフターバーナーでやってくよ。CPU-Z のレンダリングで負荷かけながらサッといきます。まずメモリークロックをプラス200。これくらいは大丈夫ですね。次にプラス400。大丈夫そうですね。次にプラス600。おわっつ。びっくりした。これはいかんですね。ではプラス500にしてみましょう。なんだかおしゃれになりましたね。シャレにならんすな。プラス400が限界ですね。それではコアクロックを上げていきます。まずはプラス50から。問題なさそうですね。次はプラス100で。これも問題なさそうですね。ではプラス120。プラス140。まあ、このくらいにしておきましょう。メモリクロックがプラス400のコアクロックがプラス140ということですね。はい、これで各ベンチ行ってみましょう。それでは改めてシネベンチ R15 マルチから。結果は 992CB となりました。定格から 140CB の上昇です。それではシングル計測。結果は 200CB となりました。定格から 29CB の上昇です。続いて OpenGL の計測。結果は 144.25fps となりました。定格から 10.65fps の上昇です。続いてシネベンチ R23 です。まずはマルチ計測。結果は6456ポイントとなりました。6666ポイントとはいきませんでしたね。定格から901ポイントの上昇です。続いてシングル計測。結果は1234ポイントとなりました。定格から181ポイントの上昇です。5555ポイントと良い1234ポイントと良い面白い数値出る CPU だな。ですね。続いてドラクエベンチです。定格と比較しながら見ていきましょう。結果は21377のすごく快適判定です。定格から920の上昇です。あんまり上がってないな。ですね、頭打ちってことなんですかね。ようわからんです。
次に FF14 ベンチです。こちらも定格と比較しながら見ていきましょう。はい。結果は14,109のとても快適判定でした。定格から966の上昇です。これもそんなに上がってないね。ですね。ベンチマーク最後は FF15 ベンチです。こちらも定格と比較しながら見ていきましょう。はい。結果は7054の快適判定です。定格から551の上昇です。そんなもんでしたね。そんなもんでした。はい。今回の動画は以上になります。なんだろな。シネベンチの結果はまあ納得なんだが、ゲーム系ベンチがなかなかスコア上がらなかったな。ですね。なんでしょうか。本来だともっと上がるんだろうけど、下手くそ OC じゃこんなもんなんかね。けど電気代はしっかり上げれたと思いますよ。今のご時世そこは望んでないんだけど、しゃあないっすね。こんな結果になってしまってなんともおですが、動画締めさせていただきます。これからも動画投稿マイペースに頑張っていきますので、よかったら皆様次回も、ゆっくりしに来てね。お疲れ様でした。お疲れ様でした。何が原因かわかりません。これが今のあなたの実力なんですよ。しょぼー。